2021年1月20日水曜日の木村靖子の気になる銘柄です。ただいまの収録時刻は当日の9時25分ですね。さて、今日はですね、コロナバブル大インフレ相場終わりの始まりと題しましてお送りいたします。その前に皆様書店に行かれましたら、ぜひ今発売中のサンデー毎日をご覧になってくださいね。この中のですね、ページの中で株のプロ緊急座談会と題しまして、深野さん、木村靖子、天海さん、株式相場大予測ということで座談会をしております。まあすでにですね、この木村靖子の気になる銘柄で取り上げた銘柄なども入っておりますので、ぜひご覧になってくださいね。さて今日はですね、株式市場にとりましては、まあ心強いご発言があったということですね。次期財務長官に指名されたイエレンさんですね、バイデン政権で、新型感染症の危機に伴う景気悪化からの脱却を最優先に取り組んでいきますという方針を示されました。承認公聴会での発言です。積極的に財政を支出しまして、大きな行動に取り組む決意を示されましたね。まあバイデン政権では財政支出、これ200兆円をやるということですから、とんでもない金額ですよね。日本の国家予算の2年分ぐらいのね、予算で取り組んでいきますということですね。国債の発行、そして増税などの政策、まあ、てんこしゃんこのね、どんどん財政は支出しますよ、でも増税しますよっていうのはね、ちょっと、いろいろと問題はあるかと思いますけれども、アベノミクスを彷彿とさせるような最低賃金の、引き上げですね。そして安い労働力も入れてくるということで、ネイティブなアメリカ国民にとってはいいことも悪いこともあると思いますけども、株式をやっている方にとりましては、しばらくですね、このイエレン効果が期待できるのではないかと思いますね。まあ総合的に言いますと、大インフレ政策を取りますよということですから、株式ですとか不動産にとっては、資産家にとっては嬉しい面もあると思います。増税をされる代わりに株は上げますよということですよね。ぜひこうした政策が株式市場に与える効果、まあ、大インフレ相場に、ある程度、乗っていくっていうね、姿勢も大事かなと思います。ただし私はまあ基本的にですね、このバブルが起こっていた時っていうのはもう終わりの始まりなんだという認識で株式市場と対してますので、まあ乗るところと降りるところをね、しっかりと転換点をつかみたいなという考えです。さて、コロナさんにもコメントしていただきましたようにですね、金融家で、まあ、ワインのね、シャトークラークのオーナーでもいらっしゃる、ベンジャミン・ロスチャイルド男爵が急死された、まあ、50代の後半ですからね、若死にですよね。まあ、こうした話がですね、いろいろと、その、憶測を呼んでおりますね。まあ、ロックフェラーさんも、かつて、一族の中で、飛行機でね、飛行機で墜落して死んだ方がいらっしゃるとかいうこともありましたし、まあ、こうした富豪の一族のお一人が、亡くなりますと、いろいろと憶測が出てきますよね。まあ、いろいろとね、裏の話を取材してみたいと思っております。そして中国では大規模停電が相次いでおりますね。まあ、オーストラリアの石炭の輸入中止が原因かと言われてるんですけれども、しかしながら、この大停電、まあ、金融の世界にも影響があると思いますけどね、世界の中で中国の停電注目されております。そしてですね、相変わらず巣ごもり関連でね、好調な企業業績を弾き出しているところがありますね。ネットフィリックスが、会員が3倍に増えているということですね。巣ごもり関連は相変わらず好調のようです。さてですね、今日ですね、コメントをいただいた銘柄につきましてのお話です。クロロックスをお持ちの方から将来どうですかというね、ご意見をいただきました。まあ、私の考え方ですので、必ずしもね、当たるとは限らないという点は、ぜひご容赦いただきたいんですけども、一応私なりの分析をさせていただきたいと思います。まずこのクロロックス、私たち主婦にとりましては、まあ、生活のいろいろな製品で使っているものもありますので、おなじみの製品がある会社で親しみやすいですね。かつて P&G 傘下だっただけあってですね、まあ、漂白剤のメーカーとしてはトップ、そしてサラダドレッシングですとか猫の砂ですね、リップクリーム、炭、浄水器、ゴミ袋でも大変幅広くシェアを獲得している会社です。浄水器のブリタ、あそこの会社かということでね、おなじみの方も多いと思いますね。
さて、クロロックスですが、チャートの格好はこちらですね、 SBI 証券の外国株のところのチャートなんですけれども、ちょっとですね、最近、低迷している感じは否めないですね。何が起こっているのかということですけれども、まあ、クロロックスのビジネスモデル見ていただきますとですね、消費者製品と専門製品の製造販売業者でありますので、まあ、小売店、こちらの影響が新型で出てますよね。で、電子商取引のチャンネルもあるんですけども、やはり卸売業者及び医療供給業者を通じて製品を販売することですので、まあ、クリーニング業とか、家庭事業ですとか、ライフサイクル事業などに影響が出ているものと思います。なのでですね、まあ、収束してきましたら、感染症が収束してきましたら、またチャートもね、弾みがついて上昇方向を目指せると思いますけども、今のところ、大型需要が小売店がですね、まあ、ちょっと厳しいですからね、家庭需要は堅調であっても、まあ、お店屋さんが前のように、どんどんね、お客様を入れて、この会社の製品を使ってくれるような環境になれば、チャートに弾みが出るんじゃないでしょうか。さて、クロロックスのですね、予想ベースと実績ベースの決算を見ていきたいと思います。この会社は6月がね、決算時期ということで、こちらの2020年の6月の段階で連結ベースではですね、まあ、順調に伸びてるんですよね。そして予想ベースではですね、まあ、もっと売上が伸びるはずということになっております。まあ、なので、決して内容が悪くなってるわけじゃないという点はね、安心して持っていられるっていう、サポートしてくれると思うんですけれども、まあ、何しろこの経営環境ですよね。経営環境が改善することが大事かなというふうに思いますね。こちら、配当利回りがですね、2.26% ありますから、まあ、嫌気ささずに持ちこたえられるんだったら、もう少し持ってみてもいいんじゃないでしょうかね。そしてですね、まあ、それは、この7月31日の段階の 236.51 ドルと比べますとですね、今ちょっとね、あまりご飯が美味しくないような水準になってきておりますよね。なので、ここで調整を、このあたりですね、206ドルあたりで、この一旦こう、弾みをつけて、こう、236ドルまで来ましたけれども、今、ちょっとこのあたりのね、低迷が予見できますので、これがキューッとこうなるための環境ですね、いろいろなお店屋さんが通常に営業できるような状況を少し待ってみたいなと思うんですけれども、いかがでしょうね。さて、リミンテクノロジーですね。すいません。昨日ね、できればよかったんですけど、動画が長くなるということで、今日に持ち越しました。4445のリミンテクノロジーズですね。こちらですね、まあ、考え方なんですけれども、こんな感じですね。一応、公開 IPO をしてですね、出てきました。そして、ものすごい値段つけました。利益確定する人もたくさんいました。そしてロックアップ明けがありました。そしてまた弾みがついて上がってきました。今一服中ですね。なので、一回谷見て、また盛り上がり、また調整してっていうね、そういうステップを踏んでるところかと思いますので、まあ、今度の山がですね、この値段ですね、5110円のその山を抜けなければちょっと調整長いかもしれませんけども、まあ、もうちょっとね、大インフレ相場をこれから期待するならば、不動産の、メディア、リビンマッチの運営などを期待していきたいと思うんですね。で、確かにですね、まあ、売上は伸びてるんですが、一株純利益はね、まだおとなしい数字ですし、そして配当もまだできておりませんし、大株主の中にですね、例えば、まあ、有力な投資信託ですとかですね、何か、年金筋とかですね、そうしたものが買ってくれるような動きがあればいいんですけどね。そうですね。どっかで売りそびれちゃったんでしょうかね。まあ、大インフレ相場ということを考えるならば、もうちょっと我慢してもいいんじゃないでしょうかね。まあ、もし何かね、もう持ちこたえるのはちょっとね、厳しいってことになりましたらですね、そうですね、このあたり4000円あたりを目指すような動きを期待しながら、どこかで勢いづいてきたところで手放してもいいかもしれないですね。まあ、そうですね、買い値にもよりますからね。もしその IPO から付き合ってる銘柄で売りそびれちゃったってことだったらば、まあ4000円をこうちょっと頑張ってつけてくれるのを待つみたいな感じで、眺めてみたいなと思いますし、また、
この辺りで買ってこれを売りそびれたんでしたらですね、まあ、もう少し、まあ、この、前半ですね、上半期を持ちこたえてみてですね、そして、売るかどうか持ちこたえるかどうか検討してみてもいいんじゃないでしょうか。まあ、私はもし持ってたらもうちょっと様子見るかなと思いますね。というわけでいかがでしょうか。さて、街歩きしますとですね、せっかくビルを建てたものの、まだテナントが埋まってないような建物もありますし、近所のね、マンション群を時々チラチラ見るんですけども、空室になっているところも出てきておりますね。なので、この会社のリビンテクノロジーズの、不動産の売却を起点にですね、不動産取引全般への事業を拡大していくというビジネスモデルにとりましては、まあ、フォローの風が吹いているように思いますね。売り物がたくさん出てくれば、この会社にとりましては、ね、嬉しい、そういう流れですから、まあ、引き続き、注目していきたいなというふうに思っています。さて、まあ、出遅れを探したいという方にとりましてはですね、このアステラス製薬、1679円というのはね、いかにも安いんじゃないかなと思います。まあ、こちらの MacD 見ますとですね、ちょっとね、値段がタイとなってきましたけども、まあ、まだ PR が 18.4 倍ですからね、こちらの出遅れ感もあるかなというふうに思います。次目指すとするならば、1800円どころを考えてみたいなと思いますけれども、いかがでしょうか。さて、今日はですね、サンデー毎日にもたくさん銘柄を出しておりますので、まあ、こちらの気になる銘柄で出した銘柄も重複しておりますが、まあ、基本的にですね、まあ、半導体関連と DX ですね、ベイカレントのような DX、そしてですね、お薬関係の、まあ、コロナを早く収束してもらいたいということで、そういう製薬会社中心に見ております。それではまた明日もですね、今度は新興市場などからも面白そうな銘柄を拾ってみたいと思います。引き続き明日もぜひご視聴のほどよろしくお願いいたします。さて、いかがでしたか？木村よしこの気になる銘柄、毎週月曜日から金曜日に更新しております。また、月の初めの1日正午には月刊木村よしこ、そして月に2回、木村よしこの経済都市伝説で面白いお話を見つけてきてはお話ししております。ぜひチャンネル登録の上ご視聴のほどお願いいたします。それではまた明日。